それはおはようございます。配信、準備を始めてすぐ腹が痛くなるっていうね。いやー、生きてますね。生きてるのかな。よっこいしょ。今日は VR チャット行ってきたんすけど、いやー、VR チャットというかバーチャルマーケット4か。もう4回目なんだね。あっという間だな。よっこいしょ。VR マーケットは出店できないかもしんないけど、バーチャルコミケみたいなやつ、なんだったかな、名前忘れちゃったな。は、ちょっと出てみたいよな。あれは多分 3D の技術がなくてもいけるんじゃないかな。あ、やべ。よいしょ、電源入ってなかった。バーチャルの会場で本を売ることができるんですよ。一回ね、出店して自分のスペースの前に立ってみたい。そういう気持ちが今日バーチャルマーケット行って新たになりましたので、ちょっと調べて自分でも参加できるかどうか探してみよう。バーチャルのコミケ、バーチャル同人誌即売会は、確か、でも、エロダメなのかな、ダメかもしれない。エロダメなのかな、エロ以外のもの、自転車の本とか、ポップコーン食いすぎた話とかしかないんだよな。ありがとう、制限で熱で。よいしょ。ないことはない。ただよくわからないものしかないっていう。エロ以外でなんか出してたっけ、エロ以外の一次創作。そんなにないんだよな。ポップコーン作りすぎたやつだと作りすぎたシリーズなんかもう一個ぐらい出してた気がするけど、なんだったかな。生ハムの原木買った時のやつか。生ハム原木レポートをした気がする。原木じゃなくていいから普通に生ハム食いたくなってくるな。よっこいしょ。よいしょ。はい、オッケー。で、そう、バーチャルの即売会は、3D の多分技術がいらなくて、ポスター用、壁じゃないな、スペースの後ろに飾るポスターの画像と、あと本の表紙と、あと、バーチャルマーケット、VR チャットでは物は直接売買ができないので、その外で本を売ったり買ったりするスペース、トラノさんとかメロンさんとかでもいいと思うし、あとはブース、それからダウンロード販売なら DL サイトさんとか DMM さんとかデジケットさんとか、そういうところでね、多分販売ページがあればもう多分できると思うんですよね、参加が。と思ってるんだけど、どうかな。いや、調べてないからわからんな。後で調べてみましょう。よいしょ。リングコンの基本操作 OK。使用上のご注意。お子様がプレイするときは保護者の方が必ず付き添ってください。十分な準備運動を行ってから無理のない範囲でプレイしてください。強い痛みや異常を感じたらすぐにプレイをやめてください。VR チャット行った動画もそのうち YouTube に上がると思うんでさっきエンコードしたやつだけど、なんかあと残り 70% とかだったからまだまだかかるんじゃないかな。ツイッターでそう一回配信してたんだけど朝かった。いやー、朝の VR チャットはあんまり人がいないのか軽かったなよかったですね。はい、お願いします。十分なスペースを取ってプレイしてください。VR チャット行くように部屋をかなり広々としたんで、かなり今日は広いですね。はい。おはよう。おはようございます。アドベンチャー115日目です。毎日頑張っていますね。そら調子です。さて今日も運動負荷の調査をしましょうか。よし、行くぜ。
久しぶりに運動負荷の話聞かれたな。それではみぶりさんお願いします。2、1、はい。膝を交互に上げ、3ヶ月ぐらいやってんのかな。3ヶ月は90日だから、あ、もう過ぎてんの全然。4ヶ月、もうそろそろ4ヶ月か。ラスト1回。OK です。ナイス。次はかかと上げストレッチ。休んでた期間もあるから、まあそれ入れると、全期間で言えば4ヶ月は過ぎてるんでしょうけど。くるぶしが上を向くように意識しましょう。長いことやってた数ヶ節月もそうだけど、ハマるとずっとやってたこの人。続いて背伸ばしストレッチ。ハマるとというか、まあボリュームが十分あるからできることなんだけど、助かりますね。よっこいしょ。足を出すときに息を吸い、戻すときに吐きましょう。そういえばサムネ作りたいんだった。よっこいしょ、忘れた。まっすぐ前に向けましょう。ファイアーエムブレムのファミコン版の方のサムネイルと、あとは、そうそう。よいしょ、聖剣伝説3か。サムネイル作りたいんだったら朝やっちゃおうかな。いや、朝はというかもう昼だから。残りの昼飯食べるまでの時間は、なんかやりたいことがあったんだった。1、2、3、4、5、6。人体と発声を今日やってなかったな。5、6、7、8。人体と発声。ダイナミックストレッチお疲れ様でした。今日はリングフィットネスの前にちょっとした一言。毎日体重計に乗るのもいいですが、毎日鏡の前に立ってみるのもいいですよ。数字も大事ですが、見た目の変化にも意識を向けていきましょう。まあでもね、なかなか物の記憶って持ちづらいから、数字で情報として覚えられるのが一番わかりやすくなっちゃうんだよね。まあだからかその自分の体を写真に撮るっていう行為なんだと思うな。なるほどな。撮るか。嫌だな。撮りたくねえな。それでは今日も頑張ってくださいね。ファイト鏡か。足しっかりしてるな。足しっかりしてる。あらすじ、アミノによると、タウンの人々が薄着なのは新しい村長の方針らしい。ゾッとするのゾじゃなくて、これはゾのゾでしたね。その村長って上腕だよね。このままじゃみんなが凍えちゃう。ガツンと言ってやろう。みかん。原作スムージーか。まあ、一応聞くだけ聞いとこうかな。プラムジュースプラムジュースか。はーい。あ、そのうちじゃあ、できたら。まだ持ってないよね、多分。プラムジュース。あ、でも、よろずや行ってないな。よろずや行こう。こんにちは。服、新しいのありますか？先ほどはありがとうございました。おかげさまですっかり元気になりました。ここの村は村長さんの方針とかで、みんな薄着じゃないとお出かけできなくて。ハニー、頼むから危ないことはしないでおくれよ。君に何かあったら僕は。その泣き虫なところ、ここの村長さんに直してもらったら？かなり厳しい人みたいだし。ハニーのそういう厳しいところも大好きだよ。仲良しだな。いいと思う。あ、ウェアはないんですね。了解です。わあ。さて、プラムスムージーはまだ作れないよね、多分。これは魔物が出なくなる。チーズオニオン。うまそうですね。はい。ラズベリーシナモン。うまそうですね。ラズベリースムージーいいですね。超アップなんだ。いいなぁ。プラム、ラズベリーの連なりじゃないかと思うんだけど。とりあえずまあ今作れなそうですね。まあじゃあ後で考えましょう。下行こっか。ゲームジムへようこそ長様。ここではパラシュート遊んでいただきます。クリア目指して頑張ってください。りょ。
背中の具合どうかな。そんなに痛くないな。はいよー。あれでもいいけど、僕じゃあれだな。ほいほいほい。今日は、よいしょ。ゴミ捨てに行ってたら、僕より早起きの人と、お年寄りと、ご高齢の方と出会ってしまい、ラジオ深夜便を勧められたので、NHK の、ラジオ深夜便を明日からは早起きしたら聞こうかなと思っておりますね。よっいしょ。ラジオ深夜便も一時期聞いてた気がするなぁ。よっいしょ。最近は、すっかり、ラジオクラウドで、TBS ラジオの、よいしょ。今、あら、残念。今聞いてるのはアトロクと、あとは、神田さんのやつと、よいしょ。それから、よいしょ。生活は踊るか。ああ下手くそではもしかして。よくわかったな。下手くそなんだ。よし。あ、移動してんのか。なるほど。何の線かと思った。くそ。仕組み。はい。あ、最近、あれ聞いた NHK の理科のやつとか聞いてなかったな。はい。よっいしょ。ちょっと前まで、よいしょ。NHK のカルチャーラジオは、ずーっと虫の話をしてて、それが面白かったんですけど、よっこいしょ。この後、何やってるか聞いてなかったな。はい。狙う？無理じゃない？いや、いける。ナイスやったぜ。動くやつ一切取れませんでしたね。まあ、次回以降頑張ってほしい。おめでとうございます。すごいすごい。ボーナスはこちらです。僕はアトロクの、すげえもらったな。うないさん。木曜日のうないさんの回がめちゃくちゃ好きなんだよね。ずっとゲームの話が続いて楽しい。よいしょ。行きましょうか、隣に。あ、行き過ぎた。まあ、いっか。ケールって、なんかご飯みたいなイメージがあるけど、そうじゃもないのかな。あ、一番嫌いなやつだ、もしかしてこれ。どうやろうか。なんだってツイストバッティング。チェリースムージー。あ、でも楽しそうだな。チェリースムージーは。ツイスト、これはでもそこまでじゃないな。大丈夫、大丈夫。フリスビー打ち返すやつがもうマジで壊滅的にできなくてびっくりする。なんか煙がすごいけど、あと僕邪魔だけど。ちょっと待って。よいしょ。カメラをどかせばいいか。よいしょ。お腹に押し込んだまま腰を右ひねり。はい。で、1、2、はい。お腹に押し込んだまま左。オッケー。緩めて、はい。たくさんロボを倒そう。頑張ります。盾を持ってるロボは反対側から殴る。びっくりした。はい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 、右。はい、左。はい、左。はい、右。はい、右。はい、左。はい、左から行く。はい、右から。はい、右から。はい、左。はい、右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 。右。はい、左。はい、左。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 右。はい、右。左だね、これね。左だ。どう見ても左だね。はい。はい、右。はい、右。これどっちかというと得意なやつだった。
はい、左。はい、右、左、左、左、右、右。はい、右、右じゃん。ああ、疲れた。はい、左。はい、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 左からと。はい、はい、左。はい、左、左、左。はい、ああ、疲れた。はあ、なかなかいいんじゃないですか。前回の方が良かった。前回も頑張ってんな、僕。はい。今回も頑張りましたと。しんどい。おめでとうございボーナス、サンキュー。チェリースムージーのレピシ。感謝。チェリースムージーってなんだろう。よいしょ。スムージーを作る。僕食いてえな。これじゃないね。乳がついてるやつ、あるけ？あった。負けた時に飲むと復活できる。まあでもチェリー1個も持ってないんだな。もう1個、ケールのレシピはどこに入ってくるんだ？上かな？ケール、これか。あ、ケールってその緑色のもんだったんだ。悪い効果をなくす。生のケールは栄養価が高いと。そんなに回復する？すごいな。とりあえずいいか。よし。ワープ行ってみようか。こんにちは。戦える。よろしくお願いします。経験値もらえるやつか。経験値は余ってるっちゃ余ってるので。はい、レアホップさん。でもせっかくなので全部倒したい気持ち悪い系なので、連続攻撃ができるやつ。連続攻撃、ラッシュ確定。連続攻撃確定いこうか。じゃあ、シードソーダありがとうございます。やる気マックス。スワイショーから。今、散々腕使ったので、スワイショーから行かしてもらって。楽なやつでございますが。はい、2、3、4。背中の後ろが非常によろしいですわね。はい。よいしょ。よいしょ。はい。肩から腕。右、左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 。背中の後ろ気持ちよだな。2、3、4、5、6、7、8、9、10。ありがとうございました。イエイ。あれ、でも意外と攻撃力入ってないですね。緑色の攻撃力倍増飲んでみます？スムージーを飲む。次回緑色。緑色攻撃力アップ。素材入手。緑色攻撃力アップ実は意外とない。持ってないな。はい。ありがとうございます。これは何匹か逃げる可能性ありけりですね。しょうがないですね。船のポーズでいきましょうか。あれよ。確認 OK。膝からつま先にかけて床と平行に。はい。ダメこれ。結構いい感じいってると思うんだけど、ダメ。で。なるほど。ゆっくり戻そう。お腹を強くすることははい。吐いてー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 。勢いつけちゃうな。吐いてー。やりきれるかどうだ。あっ、
いい動きだったよ。これはあまりにぴったり。いえへへへ。えへへへへ。えへへへじゃないんだわ。ありがとうございました。上がりましたね。はぁ。楽しかった。震えます説教かな。はい。行きましょうか。震えます説教。ものすごい眠い。びっくりする。よし、走ろう。はい。12、12、12。よし、飛ぼう。あいよ。気持ちよ。ナイス。2、3。あ、強風。1、2。はい、ほい。ほい。ほい。ナイス。よいしょ。ほい。ナイス。1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3 蹴る 1,2,3,4 5,6,7,8 あれ釣れなかった残念おい 1,2,3,4 5,6,7,8 こんちゃーすあれスキルを選んで堀さんと鹿さん久しぶりじゃん。赤が多いっちゃ多いけど。しかもこれ5体攻撃のやつだね。もう一個なんだったっけやらせていただきましょう。なるべく1212121212ああ。ウエストのシェイプアップを目指そう。非常に腰がというか腹回りがすっきりしていいですね。2,3,4,1任せろ。1,2,1,2いいよ。1,2,1パーフェクト。腹筋ガード。あれよ、みぶりさんの動きあまりに滑らかだな。ああいうものに私もなりたい。お腹に力を入れよう。コンビニ人間。そうか、朝の放送で聞いたコンビニ人間っていう本を読んでみたかったな。あばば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 。スクワットですか。万歳スクワット。あまりできればやりたくないんですけど、そうですか。さあ行くよ。芥川賞取ったんだったっけ。腰が反らないように。よいしょ。過分にしてナイス。知らんのですが。よっこいしょ。いいね。はいナイスすごいぞ。 1,2,3,4,6,7いいよ。あー気持ちいい。1,2このくらいの5回目ぐらいまでは気持ちいいで終わるんですよね。はい、これから3355みたいな感じで地獄が待っているみたいな。いいナイスー。はい、オッケー。1,2,3,4 1,2,3,4,6,7はい、ナイス。眠くなってきた。運動中に眠くなるんじゃない。5、6、7、8、オッケー。1、2、3、4、5、6、7、8。ピエン。ちょっとはい。太ももの真ん中横にずれないように。オッケー。みぶりさんのフォームを確認して。はい、もう一回足を大きく開き。腕上げる。よし動こ1、2、3、5、6、7。う。いいよ。ナイス。1、2、3、4、オッケー。
1234567ナイス。12345オッケー。1234567オッケー。1234567 1234567 1234567 1234567 オッケー。1234567ナイス。ありがとうございました。12457ナイス。1234567オッケー。1234567ナイス。1234567オッケー。123はい223はい323はい423 523 6はいよ7 8 9 10 1 2 3 4ラスト。あいよ。びっくりした。びっくりしたって。何びっくりしたんだ。ナイス。わぱぱぱぱ。わぱぱぱぱ。両足関係ない。左右関係ないやつにしましょう。まっすぐ終わるんじゃないかな。なるべくしっかりと腕を上げ下げしよありがとうございました。う。熱いバトルだったよ。お疲れ様。ほかほかやで。ありがとうございました。気持ちよいきますか。ナイスナイス。なんかいろいろこまごまと隠れてるな。12 12 12 12。久しぶりに VR チャット被るタイプのデバイスを被って VR チャットに入ったんですけど、やっぱり臨場感はめちゃくちゃあって、よいしょ。でもこうやって結構重いからこうやって運動するよいしょのに向かないんだな。ちょっと寂しくなっちゃう。僕は常々リングフィットを VR でやったら楽しいんじゃないかと思ってるんですけど、でも今んとこやっぱ頭にかぶるヘッドマウントディスプレイの重さが結構きついので、よし、特に上下運動が入るとな、きついな。H2 ボックス VR はなんで続いたんだろうな。いや、ボックス VR 僕が独力でVR のボクシングゲームやってた時はフォームがはちゃめちゃだったからできてたんだろうな。なんていうかちゃんと前後に動きながらフォームを作ってちゃんとパンチを出すってやってたら多分結構きついと思う。ヘッドマウントディスプレイ重いやつかぶりながらやるわ。でもオキュラスクエストなら軽いディスプレイなら大丈夫か。大丈夫かもしれない。1、2。僕もやっぱりでもこうやって走ってると VR で走ってみてってなっちゃう。
ナイス。H2、H2、H2、H2。こんにちは。皆さんお元気ですか？よろしくお願いします。敵の色にも注目してスキルを選ぼう。いいよ。腰振りやりたい。今疲れてるので全然関係ない。万歳腰振り。周り2つぐらい余っちゃうけど腰振りやらして。よいしょ。はい。腰を振ろう。ありがとうございました。内臓が。体の軸がぶれないように意識して。はい。内臓が気持ちよ。半分。121212121212消化に良かったりしなかったっけこれ。なんだっけ、なんかの運動やってる時に消化にみたいな話を言ってた気がするけど、どれだったかな、忘れちゃった。押し込むとき足は軽く曲げて。12345万歳腰振りだったなきゃ。あ、違うな、ヨガだな。はい。エッチなやつですね。ありがとうございます。助かる。緑色のスキル下がっちゃったな。青色も下がった。黄色が上がった。じゃあ黄色やる。どうしようやる。はい、いいよ。はい、1、2、3、4、1、2。この前作ったキーマカレーうまかったし、飯用意するのが楽だからまたカレー作っちゃおうかな。昼飯カレー作ってもええか？ええよ。カレー作ります。3食キーマカレーで全然大丈夫なんだよな。1、2、3。イェイ、ありがとうございました。イェイイェイ。感謝。行こうぜ埼玉。よいしょ、行くぜ埼玉か。よいしょよいしょ。よいしょよいしょ。よし、これがおしまいだといいな。随分遠くに見える気がしますね、ゴール。そんなに遠くないといいですね。割とリングフィットの面作る人、そのゴールをチラ見せしといて、実はゴールめっちゃ遠いやるから。今回全然近かった。すいませんでした。よっこいしょ。ありがとうございました。カカオだ。感謝。さあ、ビクトリーポーズではい。これまでの運動をエクササイズポイントに変えよう。了解っす。足を大きく開く。はい、下げて。溜めて。ビクトリー。気持ちよ。ありがとうございました。右手の親指の腹を図の位置に軽く押し当てましょう。120と見た。まあ大体運動後120から130なんで、そのあたり言っときゃ間違いないってところはあるんですけど。気持ちいい。116。外してきちゃった。はい、ありがとうございました。今日はこれくらいにしといてやりましょうか。そろそろ休憩はしますが、宝箱は見せてもらう。よいしょ。これ見て、赤のアレンジレシピ。プラムジュース、プラムジュース、そういえば、ありましたね。プラムジュースだけ作って渡しとく？持ち物、スムージー作る。プラムジュースだったね、確か。町のおじさんが欲しがってたやつ。はい、ブラッドオレンジジュース、うまそう。ショーアップ。プラムなくない？エッチだね。はい。なかったわ。じゃあ、帰るか。これでおしまいでーす。間違えた。こっちか。おい。今日はここまで。イエイ。アドベンちゃんお疲れ様でした。まずは今日の運動を振り返ってみましょう。イエイイエイ。イエイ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 。継続して頑張っていますね。かなちゃんです。
それでは体が冷えないうちにスタティックストレッチを行いましょう。今日はお腹周りを重点的に鍛えているようなので、お腹周りをやりましょう。雑になってしまった。すまん。リングコンは使いません。はい。安全な場所いや、に置いてこれでおしまいにするか。体の前で手を組みます。手のひらを前に出しながら VR チャット1時間ぐらい配信してたんだけど、ずっと立ちっぱなしだったから、腰がちょっと悲しいな。腰がちょっと痛くて。ゆっくり今日はちょっと腰を安静にしましょう。はい。腰の骨を支えるようにはい。手を当てま安す。静に。上半身を後ろに傾け、お腹を伸ばしていきましょう。はい。腰の後今日はろ側をボクシング手なしでのひらで支えると安定しまお願いす。します。気持ちいい。ゆっくり体を戻します。はい。足を広げて両手を上げ、左の手首をつかみます。うい。手首を引きながら体を右に倒し、体側を伸ばしていきましょう。ボクシングの時なんか全然関係ないかっこいい音楽流しておきたい気持ちあるな。ノー BGM だからな。逆になんかめちゃくちゃ落ち着くオルゴールの音を流して、僕がどうなるのかちょっと見てみたいところあるな。自分で人体実験をするな。無理をしない程度にやってみてゆっくり伸なばしましょう。あとはなんだ、波の音とか雨の音とか、ヒーリング系のやつをゆっくり体を戻します。流しておく。逆に心が、精神が落ち着く可能性あるな。ワンチャンあるな。YouTube の音声ライブラリにあるかな？探してみよう。よじー。はい。感触におすすめのやつ。感触が断食に一瞬見えて、終わってなっちゃった。よいしょ。断食をおすすめしてくるリングフィット君ちょっと怖いね。気持ちいい。吸収率がいいのは乳製品。カルシウムを取りましょう。右の膝を曲げ、左足のふくらはぎを伸ばしていきましょう。得てしてじゃない、あれなんて言うんだっけ、思いもよらないじゃないな。やる気はなかったんですけど、1週間ぐらい牛乳立ちをしてしまったので、また今日からガンガン牛乳飲んでいこう。反対側も伸ばしましょう。気持ちよ。大豆からもカルシウム取れるのか。それは意外だな。ワンチャンカルシウム取りすぎにならないか。わし、毎日豆腐食ってるけど。大丈夫そこのところ。はい。とりあえずじゃあ豆腐に重しを乗っけて水を抜くところから始めるか。はい。お疲れ様でした。さて今日の豆知識はこれです。部分痩せってできるの？できません。特定の部位だけ脂肪を落とすのは不可能です。一般に内臓脂肪、手足の皮下脂肪、胴体の皮下脂肪の順で減っていくと言われています。腹筋も頑張ったらお腹の脂肪が減るというものではないのですのよね。しかし、ただし、部分痩せしているように見せることは可能です。例えば、腹筋を鍛えればお腹についた脂肪が筋肉に支えられて引き締まるため、脂肪の量は変わらなくてもお腹が痩せて見えるのです。僕の下っ腹が出てるのは、まだ腹筋の鍛え方が足りないということか。はい。悲しいね。はい。まあでも、出ている部分が本当に徐々に上がってきてる。鍛えられてはいるんだろうな。はい。頑張ります。脂肪がなくなる日まで鍛えていきたいと思います。本当か？今日のクールダウンはこれでおしまいですね。それではまたお会いしましょう。ジョイコンの充電も忘れずに。ありがとうございました。ありがとうみぶいさん。ありがとうリングコン。ここの脂肪が。よろしくお願いします。よし、じゃあこれでおしまいにします。よいしょ。あと11時までお絵かきしてかな。眠い。よし、じゃあ今日はこれでおしまいにします。ありがとうございました。バイバイ。